皆さんこんにちは、東条でございます。今日はですね、宅地建物取引士の試験日だったので、ちょっと合格予想点をですね、各予備校がもう出してくれていますので、それをちょっとまとめてみようかなと思いました。で、宅地建物取引士の試験を受けた方がこの動画を主に見ると思いますので、ちょっと自己紹介をさせていただきますと、私は東条と申します。で、現在は投資家をしておりますが、もともとは法律の専門職で、いつもは YouTube で社会人向けの勉強動画っていうんですかね、勉強に関連するような動画を上げています。で、今回は私の教え子で、東京大学の大学院を出て今社会人1年目になった子がいるんですけど、その子が宅建を受けたので、ちょっと情報をまとめようかなというので動画を撮影しております。で、今年の宅建士の試験どうだったかっていうところをお話ししますが、全体的に見て、私から見ても難易度は上がったなというのが実感です。権利関係の問題は特に難しかったですし、法令上の制限も例年よりかは難化していると言っていいのではないかと思います。所得税の細かい内容出てましたよね。ちょっとあの辺は解けない人は多かったんじゃないかなと思います。で、現在のところ主要な予備校はもうほぼ合格点をすぐ出してくれていて、レックさんも日建学院さんもユーキャンも大原も全部一緒というですね、極めて珍しいなと思ったんですけど、35点プラスマイナス1点が合格予想点だと。で、特に日建学院さんは毎年ですけど出すの早いですよね。それだけ宅建に本気で向き合っている講師の方が多いということなので、もし来年以降も宅建を受けたいなと、宅建来年以降目指してみたいなっていう方がいらっしゃれば、ここに書かれているレックさんまたは日建学院さん、どっちかにした方が私はいいかなと思います。やはり素晴らしい講師が揃っている予備校はそれだけ当ててきますし、教材もかなり正確性の高いものになってくるので、この2個はおすすめだなと今思っています。で、過去数年間の合格点推移を見てみると、2020年の12月が36点、2020年の10月が38点、2019年は難易度が高くて35点、2018年は37点となっております。多分今年の難易度でいうと2019年と同等かなと私は感じています。では安心していい得点は何点かと、これは36点だと私は考えています。36点取った人は遊んじゃって大丈夫だと思っています。安心してくださいって感じですね。で、今後の生活としては36点以上の人は、先ほど申し上げたようにもうどこに行ってもいいですし、ディズニーランドに行って楽しんできても全然問題ないかなと思います。ただ35点ちょうどボーダーにいる方、35点の方は一旦試験を忘れましょう。考えても仕方がないっていうのと、実際に合格点が出てみないと何とも言えないところなので、35点はもう一番悩む、私の場合は眠れなくなる可能性が高いなと思います。ただ安心してほしいのは、僕自身も宅建を受けた時は各予備校の発表がですね、ちょうどボーダーで、下手したら落ちるぞという点数だったんですよ。だからもう眠れなかったし、3日4日ずっと考えて、ひたすらこういう動画を漁ったり、各社のホームページ見に行ったり、なんか毎日やっちゃったんですよね。だからあれって精神的にあまりよろしくないので、もう一回忘れる努力をした方がよろしいかなと思います。そもそも今まで頑張ってきたんですから、もう褒めてあげてください。自分のことを十分頑張りました。だから一旦忘れてちょっと休憩しましょう。一方で合格確実な人は、休んでもちろんいいんですけど、1週間2週間休んだ後は、来年の行政書士を目指してみたり、特に受験範囲が被っている賃貸不動産経営管理士を検討してみたりするのがいいかもしれません。なんか宅建だけで満足するのはもったいないと思うんで、せっかく宅建が取れるほどの学力があるんだったら、より難易度の高い国家資格だったり、取りやすい国家資格を取るのがいいかなと思います。宅建を目指してる人はだいたい FP の2級も持ってると思うんですが、もし持ってない方は FP の2級を受けるのはかなりおすすめですね。多分だいぶ簡単に取れるんじゃないかなと思います。なので FP 2級、賃貸不動産経営管理士、行政書士などを目指してみるのはいかがでしょうか。いずれにしても皆さん本当にお疲れ様でした。試験の勉強って社会人だと本当に大変なことなので、学生でも大変ですよね。宅建はかなり難しいので、
なので、まずは自分を褒めてあげてください。ここまでよく頑張ったぞと。そしてゆっくり寝て、遊んで、その後また勉強の世界に戻ってきてくれれば幸いです。それでは皆さん、お疲れ様でした。ご視聴ありがとうございました。